チャンネルクララをご覧の皆様、こんにちは。日本人だけが知らないインテリジェンス、柏原隆一先生、よろしくお願いいたします。大好評ですね。 ありがとうございます。コメントもいっぱいいただいておりまして、ひときわ目を引いたのが、先生伊集院に似てるって書かれてた。伊集院さん、そんな似てますか？親戚じゃないですよね。親戚でもありませんし、知り合いでもありませんし、全然関係がないんですけど、昔から言われるんですよ。やっぱりなぜかね、こう体型が似てるんでしょうかね、雰囲気が似てるんでしょうか。顔は似てるかもしれませんね、はい、確かに見てそう思うんですけども、眠そうなと聞いてるところ、僕別に眠たくないんですけど、 目がこう垂れ目なのが良くないのかもしれませんけれど、どうも眠そうな伊集院ということで。でも垂れ目の方はね、すごく柔和に見れるからよろしいんじゃないですか。あ、そうでしょうかね。まあ、人畜無害に見えるというのは、それはすごくいいことだと思うんですけれども、はい、じゃあ今日は前回ステーキいただいたので、デザート、デザートということで割合ちょっと簡単にまとめよう、簡単にまとまらないんですよね、はい、まとめさせていただこうかなと思います。じゃあ今日のお話は、はい、今日はですね、やはりこれまでのベネチアの話を振り返って、いろいろこうご質問等とかもありました、はい、でそれでやはりちょっとこれはちょっと付け加えておいた方がいいなっていうことで、まあ、ベネチア以外の話になるんですけども、それをちょっと話をさせていただこうかなと、こう思います、はい、まず最初にですね、私がこう書きました、このワイマール共和国の情報戦争ですか、これはもうお持ちになっている方もあまりおられないと思うんですけれども、その中でやはり経済とインテリジェンスのことを物語る重要な話があるんで、それをちょっと付け加えておきたいなと思うんですよ、はい、普通経済というとインテリジェンスとはほとんど関係がないという具合に考えられる方が特に多いかと思うんですけれども、はい、でも実際には経済に相当インテリジェンス工作というのは行われているんだっていうのが、うん、実際には第一次世界大戦直後の混乱期のドイツですね、はい、それが実はドイツが行ってたんだって話をちょっと紹介させていただきたいなと思うんですよね、はい、まあ、この本の中をですね、ページで言うとちょうど216ページからですね、ドイツ財界の動向っていうのがあるんですけれども、どういうことをしようとしてたかっていうと、こういうこと、簡単に言うとこういうことなんですね。戦争に負けてドイツはフランスとかに賠償金を支払わなきゃいけないということだったんですよね、はい、そうするとドイツはどう考えたか、賠償金払いたくないよね。そりゃそうですね。いや、それをね、池シャワシャワもなくね、言ってるっていうのがあるんですよ。ちょっと、はい、ご紹介しますね、はい、数日前、ベルリンのドイッチバンクの理事の一人がバルセロナにやってきた。彼がやってきた目的は、特にスペインでドイツの経済状況を協議することにあった。そしてこの目的のために長時間にわたって、なんちゃらの建物の内部で話し合いが行われたっていうのがあるんですけど、この対談の過程でフォン・ハセルト、登場人物の一人ですね、が極秘事項として強調したのは次のようなことだった。ベルリンのドイッチバンクの使者は対談の聞き手に絶対に信頼されていること、そしてドイツの指導者の間で最も明白なことですが、我々はフランスに金を払いたくないのです。ベルサイ条約にそう記載されていますが、フランスに金を支払わないためには英国の同意が必要です。この点で我々は努力している最中で、間もなく成功するでしょう。おそらく1922年の期限までにフランスに金を支払わなきゃならないでしょうか。それ以降我々は支払いません。これは絶対に確実です。というのはですね、1923年になるとドイツは支払いをやめてしまうんですよ、はい、それが1年以上前の段階で公言してた。だからもういかにやらせをやっていたか、はい、ということなんですよね。特にですね、なぜこのフランスじゃなくてスペインにまでわざわざ行っていたかというと、はい、スペインの銀行を使ってフランスのフランを操作しようとしていた。だからフランスのこう通貨を下げてですね、なるべくこう支払う量を減らそうとしてた、はい、っていうことがあるんですよね。まあ、非常に悪質で、はい、なんてやろうだと思うんですけど、はい、そういう通貨操作にこう景気で介入する敗戦国ですよ、敗戦国のドイツが介入する、うん、そういったことが実際にはこう行われてるわけですよね。ですから本当に経済といっても多くの事象があるとは思うんですけど、はい、もうそれぞれにインテリジェンスの活動の対象になってるんだということがあります。2つ目としては、じゃあ今はどうなのっていう話があるんですけど、 FRB、はい、FRB っていうのはアメリカの中央銀行に相当する組織なんですけども、はい、それに対してもアメリカの当局はそこから情報を得てるんだっ
という話があるんですよね、はい。まあ、ちょっと簡単に紹介しますと、大体あの FRB というのは海外のそれぞれの諸国の中央銀行とやり取りがあるわけですよ、はい。でそのやり取りがあって、そのやり取りの実際というのは普通はクローズで閉じられてるんですよね、はい。しかし、たまに例えばロシア、中国、イラク、トルコ、イエメン、リビアといったあの国々 の、 あの中央銀行のやり取りっていうんですか、中央銀行自身がどういうところに金を支払い、どういうところから金をもらっているかっていう状況を実は米政府機関にちゃんと情報を渡してるんだという話があるわけですよ。例えばですね、こう具体例を挙げますと、すごく笑える話なんですよね、はい。2014年というと何があったかっていうと、あのロシアがちょうどクリミア侵攻したとしてですね、はい、それに対してロシア側はその FRB に預けてるお金を一旦ごっそり引き戻してるんですよ、うんうん。で2週間後にまた返してるんですけど、はい、それ何を警戒したかっていうと、制裁でドルがなくアメリカに取られるかもしれない、うん、そんなことを気にしてそういう資金の移動が見られた。それでアメリカ当局が実は知ってるっていうところが重要ですよね、うん。であの例えばあのイラク中銀っていうのは非常に重要でしてね、はい。イラク中銀っていうと、割合こう過激派がすごくバッコしてて、はい、大変なことになってるというのは、まあ、皆さんご存知かと思うんですけど、やはりこうイスラム国の関係の組織ですよね、はい。それとやり取りがあるっていうことがその中銀経由の情報で明らかになった。うん。そしてその組織なりに対して制裁が行われるっていうことも実際にはありました、はい。ですから中央銀行自身が、まあ、それが情報収集するとか情報活動するというわけは決してないんですけれども、やはりこう一つのインテリジェンス機構の中の一環として、組み込まれているんだということがやはりあるわけですね、はい。今だったら例えば中国ですよね、はい。中国とちょうど、アメリカは今貿易戦争をしています。うん。そうすると今為替の世界ではどういうことが行っているかというと、非常に興味深いんですけど、ドルの国債の、まあ、アメリカ米国債ですね、はい、米国債の金利が上昇する、はい。普通でもどうですか、金利が上昇したらドルって上がるじゃないですか、はい、あこんなにもらえるんだったらっていうことね、うん。でも実際にはドル価格はそんなにこう上がりはせずに下がると、はい。なんか金利が上がるのに下がる、これ何を意味してるんでしょうね。中国が、うん、アメリカの国債を売っている、しかもその売った国債を、はい、他の通貨ユーロとかあるいは香港ドルですね、はい、香港ドルも急速に上昇しましたんで、うん、そういったものに上がる、うん、そういった情報は実はアメリカ当局には筒抜けた、うん、ということになりますよね。ですからこう中央銀行とかそういったものもアメリカにとっては日本の日銀は知りません。でも、はい、少なくともアメリカの FRB というのはそういう慣行があって情報収集を行っているんだということがあります、はい。ですからこうやってこう振り返って考えてみますと、やはり金融とインテリジェンスというのはやはりこう分けて考えることができないんじゃないのかなという気がするんですよね、はい。特にですね、まあ、これまでお話ししてきたベネチアの話ですけど、やっぱベネチアの特色というのは何かというと、まあ、貿易もありますけど、やはり2回目でお話ししましたように金融ですよね、はい。だから金融の中心で、金融の中心というのがやはりこう移っていく、それに応じて覇権国家ですね、はい。まあ、ベネチアの次はそういう金融の中心はどこに行くかっていうと、実はオランダのアントワープですね、はい、移って、その次はロンドンに移っていくんですよ。うん。ちょうどね、強くなっている国のところにスと動いていくわけですよね、はい。ですからやはりこうそういう視点で、やはりこう金融とこうインテリジェンス2つの面から、やはりこうヨーロッパの歴史点をやっぱり見ていく必要があるんじゃないのかなと、そういうのがやっぱり一つの、まあ、暫定的なこう結論とは言えるんですね、はい。あともう一つ、これは書き込みくださった方にすごく感謝したいんですけれども、大名貸しに対するコメントがございました。これもちょっと考えさせられる内容で、これは絶対お話しなきゃいけないと思って、ちょっと今回ちょっと用意させていただきました、はい。ね、まあ、よくご存知かもしれませんけれども、割合日本の大名に対して両替商なんかからお金を貸すということは、まあ、ヨーロッパと、ね、同じような状況というのは日本においても実はあったんだ
ということなんですけど、はい、例えばちょっと三井の例を使ってちょっと説明してみようと思うんですよ、はい。まあ、三井商店というのがありまして、まあ、それの京都の両替商をやってるわけですね、はい。で京都の両替商、まあ、大阪の両替店、まあ、両替店大阪の両替店、まあ、それで紀伊藩、笠間藩、小浜藩、高崎藩、仙台藩、あるいは大阪両替店で加賀藩、辰野藩、仙台藩と、まあ、こういったところで、大名貸しが実際には行われていたようです、はい。でそれで、この紀伊藩、笠間藩、小玉藩という、 こう京都両替店はなぜこう貸し出したかというと、大体この藩が大阪城代だったんですね、はい。大阪城の城代で彼らがそう作りに従ってそれで貸し出すということを行っていたようです。でこの大阪両替店の加賀藩、辰野藩、仙台藩に関してはこれは他の商人に貸してたんですけど、その他の商人がこれらの加賀藩とかに貸してて貸し倒れになって、はい、で仕方なく貸さなきゃいけなくなったという、そういうことで貸していたというのがどうも現状であります、はい。でこれが収益につながったかどうかなんですけど、これヨーロッパの場合と違うんで、うん、担保を取らないで貸し倒れることもしばしばあって、はい、収益源にはならなかったとされてるんですよ。日本の場合とだからヨーロッパの場合全然違いますよね、はい。ね、でまあ商人が例えば新興商人が江戸時代台頭していくっていう例もちょっと考えてみたいんですけど、この場合まあ例えば青森ですね、青森の足輪次郎三郎っていう商人の例を考えていると、最初は御用商人の手代として始まっていて、まあ空番がすごく得意だった人なんですね、はい。それが、まあ、銅鉱山経営に、従事すると、で銅鉱山に、従事するうちに上方商人、大阪ですよね、はい、大阪の商人との付き合いが生まれる。そこで住友の泉谷、吉左衛門という人と関係を深めまして、それで、まあ、住友をバックにしてこうバッチリこう結びつくっていう、はい、そういうこう信仰商人の例があるんですけど、うん、この人の場合は結局何が問題だったかっていうと、そういう企業といったらいいんですか、藩の財政と、あと大きな有名なパワーブローカーですね、上方のパワーブローカーと、そうした人をうまくつなぐっていうところに大きな意味があったっていうことが言えると思うんですよ、はい。あまりだから情報収集してどうこうとか、うん、あるいはこっちの方で安いからこっちの方でか、高くからうまくやってやるっていうことではどうもないんですよね、はい。人間的な力、人間の信用ですか、うん、そういうのが軸になってできてた社会がやはり江戸という社会だったのかなと、はい。そう考えると形は全く大名貸しとね、ヨーロッパ のフィレンツェとかの金融業者と全く形は一緒なんですけど、内容的にはこう似て非なるもんだということが多分言えると思うんですよ、うん、はい。ですからじゃあベネチアはじゃあなぜ金が儲けることができたのかということを改めて考えてみますとね、やはり情報にしろ商品にしても、これはまあ経済学の用語なんですけど最低取引、はい、だから高いものを安いところで買って高いところで売るみたいな、あるいは安い時に買って高い時に売るみたいな、うん、そういう差を取る商売の仕方を最低取引というんですけれども、まあ、基本的にはその最低取引なんですよね。だからベネチアの場合、特徴の場合は情報の最低取引をやった、はい。それは何につながるかというと、経済的な利益というか政治的な力ですよね、はい、政治的なパワーになったわけですよ。だからそういうこう最低取引、あるところも情報のがあるところでは知られているけどあるところでは知られていないという不均衡があるわけですよね、うん。そこのところの中をがっちり自分で独占することによってこう力にこう持っていくというのがやはりベネチアという国家のスタイルだったんですけれども、でもちょっとね、もうちょっと振り返ってみるとベネチアって変な国ですよね、はい。どう変かっていうと、まあベネチアってキリスト教の国ですよね、はい。ね、キリスト教の道徳って何でしたっけ。ああ、そういうことです ねえ、キリスト教の道徳というのは清く貧しくです、うん、金儲けは悪だみたいな。あれ、ベネチアこんな金儲けてるやん、どういうこっちゃっていうことですよね、はい。例えばちょっと製品っていうことはちょっと分かりにくいかもしれませんので、ちょっともうちょっとこう説明を加えさせていきますと、やはりこうキリスト教道徳というのがヨーロッパでこう広まるんですけど、それは何かっていうと、いや、まあ製品だ。でそれ具体的な形としては修道院が設置されるっていうことなんですね、はい。だからキリスト様みたいに清く貧しく生きようっていうのがもう何度も何度も繰り返し行われるんですよ。
例えばですね、ちょっと第一波なみたいな、6世紀にベネディクト派の修道院ができてます。で11世紀にクリニュー修道院による改革運動、まあ、教会の改革運動ですね、はい、であと、13世紀になると高橋修道会による改革運動、まあ、イタリアではフランチェスコ会、南フランスではドミニコ会、まあ、有名ですけどもね、こういったこう何度も何度もこうキリストに戻ろうっていうのがある一方で、うん、一方では莫大な富を受けると、はい、となるとヨーロッパ社会は一体何なんだ、うん、っていうことになりますよね。一方ではお金を儲けていて、一方ではそういうこうキリスト教原理主義みたいな形で収束していく。となるとヨーロッパというのは一つではなくて裏表のある二重構造を成している社会だということが言えますよね、うん、そうすると日本の場合はどうかっていうと、日本の場合特に江戸時代の場合は識字率が非常に高いですよね、はい、誰もそこら辺の女の子や子供でも字が読めると、はい、で参勤交代を行っていますから、情報の伝達ということも全国に対して、まあ、まあ1年か2年のねギャップはあるとは思いますけど、江戸の流行が何だっていうことは大体各地に広まっていくわけですよね、はい、でそういう情報のギャップというのが日本国内ではあまり見られない。当時から通信販売があったんですよ。ですよね。ですから全然こう情報のギャップというのがない。だからヨーロッパは違う、はい、でそれであともう一つはさっきの商人の例に挙げましたように高い信頼性に基づいた社会だった、はい、そしてあと言語化されたものがすごく信じられる社会だった、うん、識字率が高いですからね、はい、こう書いてあったんだよって言ったら、ああそうかって言ってすごく信じてしまう社会になると。ですからこれがね、日本がインテリジェンスが日本人がよくインテリジェンスができないっていうことの大きな原因になってると思うんですよ、はい、というのはですね、やはり自分もそうだったら相手もそうだろう、あはいね、だからこう自分がこう考えてるから相手もこうだろう、高い信頼に基づいて社会を築いてきたから多分相手も高い信頼に基づいて社会を築いているんだろうと、うん、どうしてもそう考えてしまうんですよね、はい、で相手のことをすごく信用しますから、信用に基づいて生きていますから、どうしてもそれでこう騙されると言ったら変ですけれども、もう騙されることがこう国際社会においては騙されることが多々あると、はい、ですから本当の真実とは結局何かっていうと、まあ、ベンチの商人ですね、ベンチの商人の真実とは何かというと、ヨーロッパ社会のそういう二重性で、日本人というのはどうしてもその二重性がこう よくわからないと、うん、それがどうも日本人がインテリジェンスがこう苦手と言われる、まあ、理由なんじゃないのかなと、それがこの、まあ、ベネチア編の、まあ、結論として言えるんではないかと。すっごいよくまとまりましたね。なんかすごい日本とつながると思わなかったです。いや本当に何ですか、大名貸しのコメントは非常にこう、はい、私にとってもすごく勉強になりましたので、またもしよろしければこうやってコメントにお書きいただければ、こちらも勉強させていただきますので、していただければなと思います。はい、日本とねヨーロッパの人たちの性質の違いっていうのもよくわかりました。そうですね。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。では来週もお楽しみなさってください。